単一の和音にクレッシェンドを設定する場合は、先に和音を選択して属性欄から好きな形のクレッシェンドを選ぶだけです。音量変化の種類はクレッシェンド、デクレッシェンド、それからその2つの組み合わせがあります。かけたい和音が1つしかないときは、このように縦棒があるクレッシェンドでも縦棒がないクレッシェンドでも効果は同じです。複数の和音に少しずつクレッシェンドをかける場合は、連続した和音のすべてにクレッシェンドを設定しておけばよいです。そうすると、それらの和音の端から端までの一本の長いクレッシェンドとして演奏します。一つの大きなクレッシェンドを真ん中で分けて、二つのクレッシェンドに分けたいとき、この縦棒のついたクレッシェンドを使います。縦棒のない通常のクレッシェンド記号は、連続した和音をつなげて一つのクレッシェンドにする働きがありますが、この縦棒のついた和音よりも後は、別の新しいクレッシェンドが始まるようになります。なお、デクレッシェンドなど種類が違うものが隣り合っている場合は、特に縦棒のある記号を使わなくても大丈夫です。伴奏はデフォルトで小節に合わせるようになっています。しかし、和音を小節の途中で変えたときは、音を発音し直してくれた方が嬉しいときがあります。そんなときは、和音の演奏方法の属性で、リプレイを選びます。打楽器以外の伴奏はすべて、その和音のある場所を開始位置にして演奏してくれますので、和音の区切り位置で、その和音が聞き取りやすくなると思います。さらに、一時的に変拍子のような雰囲気を出すために、打楽器を含めた形で演奏を和音の場所から始めたいことがあります。その時は、和音の演奏方法の属性で、リプレイトゥッティを選んでください。少しやってみます。最初はデフォルトの状態で、プレイというボタンがアクティブな状態です。続いて、リプレイやリプレイトゥッティを試してみます。例えば曲の終わりなどで演奏パターンの演奏を止めて音を長く伸ばしたり短く切ったりしたい時があります。そういう時は演奏方法の属性でロングトーンやワンショットのボタンを押してください。
演奏パターンに登場する楽器を使って、パターンではなく、全員で長い音や短い音を演奏します。